Bonsoir tout le monde, j'espère que vous allez bien, nous nous retrouvons pour une nouvelle vidéo de Genshin Impact et il est temps d'entamer la troisième partie des quêtes de Faruza. Bien entendu, n'hésitez pas à soutenir la chaîne, abonnement, commentaire, le petit like, mais également la cloche de notification, il y a au moins une vidéo par jour sur la chaîne. Nous avions fini les deux phares qui étaient vers le bas, il nous reste donc trois phares à réaliser. Dans ces aussi, donc on va devoir revenir un peu sur nos pas et trouver le moment où on peut changer de fin, tout simplement. Le chemin pour accéder à la fin. Probablement que là, on va devoir aider Mr. Get de l'académie au lieu de lui dire « Merde, je récupère Faruzan. » À vérifier. Il y a en effet beaucoup de chance. Aidons-la d'abord à résoudre son problème. ハルザン先輩にとっても師匠にとっても、それがいいかもしれない。後で私に手伝えることがないか、師匠に聞いてみるよ。師匠はきっと君がしっかり勉強して補習の頻度を減らしてくれれば、それが一番の助けになるとかって言うだろうけど。 Je peux rester ici pour aider Faruzan si tu veux. それならファルザン先輩も早く問題を解決できるし、師匠に会いに行けるよな。じゃあ、私も残って手伝った方が、やっぱりちょっと怖いけど。 Voyons d'abord ce qui se passe avec elle. じゃあ、任せた。 妙論派の行為を受けぬなら、知論派の生徒に授業をしなければならんと。わしよりも、奴らの方がよっぽど嫌がっておるやもしれぬがな。彼らの気持ちが、なんとなくわかる気がします。ただいま、ファルザン先輩。旅人が、残って手伝ってくれるらしいんだ。ほう？それは願ったりじゃの。 Résoudre les problèmes, c'est ma spécialité. そうか。ならばよい。実は今、ちょうどある問題に直面しておっての。シロン派で選択科目の授業を開くべきか、それとも妙論派で共同研究に携わることを選ぶべきか。おい、正直。 Allons sur le cours cette fois-ci. Dites-moi plus sur ce cours à l'Aravata. ご存知かもしれませんが、チロン派は言語や不問を研究する学派です。100年前、ファルザン先輩はチロン派の学者でした。おいおい、100年前だけでなく今もそうじゃぞ。はい。ただ、 今の知論派の学生たちは、先輩の研究方法をまるで理解できていないんです。選択科目講座を開いたとしても、聞きに来る者は誰もいないと思います。Son axe de recherche?一言で言えば、現場にあった石碑や出土した文献に基づいて、遺跡にある各種仕掛けの構成や解法を解読するというものじゃ。まあ、 Une méthode de recherche relativement très longue et sûrement fastidieuse, mais je vois pas en quoi.研究方法は今のチロン派と大した差はないんですけど、内容は遺跡や仕掛け関連のものがほとんどです。仕掛けに詳しくないチロン派の学生にとっては実に理解しがたいものばかりです。 Il peut pas y avoir des démos ou je sais pas quoi. くわえて、詳細が明らかになっていない遺跡は年々少なくなってきている上、妙論派のギミック関連学術も発展したため、さほど勉強せずとも古代文字の解読に取り掛かれるようになりました。まあ、ドメインで、tu que tout le monde néglige alors ? 古代の仕掛けの危険さや複雑さは、奴らの想像をはるかに超えたものじゃぞ。Si tu bases l'ensemble de tes futurs projets sur
une interprétation que tu en as faite, ou plutôt même tes hypothèses, alors que tu as des documents que tu peux décrypter. Si t'as pas de documents, tu peux te baser que sur les hypothèses, mais si t'as des documents que tu peux décrypter, décrypte-les. Ou créer un département qui de décrypteurs, je sais pas moi, mais t'as les informations que tu peux avoir. Ne te base pas que sur les hypothèses.教えてやるが、100年前は全くこのような雰囲気ではなかった。学者は皆様々な領域の知識を探求することに熱心で、未知なる仕掛けにも十分な畏敬を抱いておった。今、主流学科や人気の研究しか見ようとせん奴らが来たとしても、そいつらを相手に授業する気などさらさらないわ。それに、わしの研究が時代遅れだの、現実離れしておるだのを理由に、研究費の申請を却下する者までおるんじゃぞ。たく、奴らにコレイの爪の垢を煎じて飲ませてやりたいもんじゃ。勤勉さや学問に対する探求心、それから死に対する尊敬の念をきちんと学んでもらわんといかんわい。え、どうして突然あたし？はあ、わしの授業を聞いてくれる生徒がみなコレイのようじゃったらよかったのに。そういえば、お前の体調はもう回復しておるんじゃろ？ということは、ずっとガンダルバー村におる必要もないんじゃないのか？ああ、あたし、復習しなければならない文字がまだいっぱい残ってるのを思い出した。先に戻って、attends. Je pensais à un truc. Collet apprend à lire. Et vous avez besoin de donner un cours. C'est-à-dire, je suis en train de faire un cours pour le lecteur de la lecture de la lecture? Je viens de faire littéralement le traître. Attendez. Kinari-san a encore une relation avec le lecteur et la lecture. もう教練員に属していません。ですからコレイも教練員の学生とは呼べません。Et pourquoi ça ne pourrait pas être un cours ouvert au public? うむ、確かに旅人の言う通りじゃ。これまでの教練員は民を重視しておらんかった。じゃから傲慢な思想が生じてしまったんじゃ。コレイのように勉強熱心なのに何らかの理由で願いが叶わなかったものは、他にもスメールに多くおるはずじゃろ。教練員はそういう者たちを無視しておった。今コレイたちのために読み書きの授業を開くという思考は、今後より多くの人に恩恵を与えるための一歩じゃ。それは規則に反していないかどうか、一度戻って意見を聞いてからお返事します。そんな手間をかけんでもよい。わしがついてってやろう。何か問題があれば、その場で議論し合って、はっきりさせればよかろう。旅人、コレイ。お前らは教練員の外で、ちと待っていてくれるか？すぐ戻る。ああ、待って。私たちもついていこう。ミステリアスエネ、エメバン。Classique essentiel. Ah, no, hito, hikizutte chatta zo. Sono mama shoumen toppa da nante. Haruzan senpai, aikawarazu waga michi o iku hito da na. Tu as l'air effrayé par elle. Doushite konna koto ni? Iya ya, Haruzan senpai no gakujutsu suijun wa shishou mo mitomeru hodo nan da. Moshi senpai ga hontou ni yomikaki o oshiete kureru no nara.一人で引きこもって悩むより何倍もいいに決まってる。ただファルザン先輩は時々すごく情熱的で、どう向き合えばいいのか困ってしまう時があって。 Son attitude vis-à-vis de toi est complètement différente de la manière dont elle traite les autres chercheurs. Les chercheurs tout court en fait, parce que c'est vrai que Collègue n'est pas chercheuse. それは多分私を学生として迎えたがってるんだと思う。さっきの学者も言ってたけど、ファルザン先輩が消えた100年間で教練員はめちゃくちゃ変わったんだ。私も詳しくは知らないけど、チロン派の学生はみんな先輩と一緒に研究しても将来性がないって思ってるみたい。
ギミック術や幻想応用に興味がある学生はやっぱり妙論派とかソロン派で勉強することを優先的に考えるし、それにファルザン先輩自身も数合わせのためだけに誰でも彼でも受け入れるってことはしたくなかった。Une petite tristesse sans élève. 先輩は戻ってきてから今まで気に入った学生を一人も抱えられてないんだ。でも私の学ぶ姿勢を気に入ってくれたみたいで、よく生徒にならないかって声をかけてくれるんだ。はあ、実際は覚えが悪いせいで夜遅くまで勉強しないといけないだけなのに、先輩に褒められるたび後ろめたくなるよ。Donc si tu as peur d'elle, c'est parce qu'elle veut que tu deviennes son élève? そういうわけじゃないよ。ファルザン先輩は結構個人の選択を尊重してくれるから。特に私が森で療養しないといけないって知ってからはあまり勧誘してこなくなった。それにたまに美味しいものをガンダルバー村まで持ってきてくれるんだ。毎回お前の師匠には内緒じゃぞって言い含められて。On dirait une grand-mère et sa petite fille。そう言われてみれば確かに。でも私ってそんなに幼く見えるか？コレイ、旅人、待たせたの。問題はもうバッチリ解決じゃ。C'était rapide. やつらの上司に直談判し、一般向け授業の試行実施の実現性と必要性について論じてきたんじゃ。相手は確か昔の同僚の教え子の教え子だったようじゃが、威圧感はやつらの死よりもずっと劣っておって、少し言葉を交わした程度ですぐ納得してくれたわい。さすがファルザン先輩。Est-ce qu'ils ont vraiment été persuadés ou bien ont-ils été mis sous pression? Ma, 提出すべき書類の量は1ページも減っておらぬのじゃが、し、100年経っても教令員の悪い癖が変わっておらんとはの。どれどれ、記入する箇所は授業名、授業の目的、教え方、授業の教材。ふむ、授業名は最後にしよう。L'objectif c'est d'apprendre la lecture, non?少々漠然とした概念じゃの。何せこの授業は読み書きを始めたばかりの子供ではなく、すでにある程度の基礎を持っておる者を対象としておる。じゃからより正確に言えば、授業の目的は読み書きを上達させることじゃな。確かに子供向けの読み書き教材を使ってるといつも。もうすでに分かってる部分にたくさん時間が割かれてしまう。コレイにはレンジャーの仕事もあることじゃし、これからこの授業を聞きに来る人々もおそらく自分のやらねばならんことがあるはずじゃの。効率的な教え方を模索せねば。Comment t'y prends-tu pour apprendre à lire, Coley? 実践が一番の勉強だって師匠はいつも言ってる。だから師匠に頼んで分かりやすい本を探してもらって読んでるんだ。近年のスメールではなかなか本が手に入らぬのじゃが、ティナリのやつ考えおったの。読書量を増やすというのは確かに良い方法じゃ。教令員が書籍の流通を開放した今、読書に興味を持つ者も増えたはず。授業を開くにはもってこいの時期じゃ。On sait maintenant quoi renseigner comme méthode d'apprentissage. Qu'en est-il des ressources pédagogiques maintenant? De quand date cette histoire exactement? Je rappelle qu'elle n'aime pas qu'on l'appelle, qu'on lui rappelle son âge. Hein. Non, elle n'aime pas qu'on lui dit qu'elle est jeune. De quand date cette histoire exactement? Corey, wa saikin, donna hon o yonde oru?私は最近稲妻の娯楽小説を読んでるよ。スメールでちゃんと本を売れるようになってからはトレジャーストリートで娯楽小説の露店を出す商人も出てきてるらしくて、ちょうど今度行ってみようと思ってるんだ。娯楽小説、それは初耳じゃの。
知恵の伝道では授業にふさわしい教材は見つかりそうにないことじゃし、今すぐトレジャーストリートに行って調べてみよう。待って、ファルザン先輩、100歳超えとは思えない足の速さだな。私たちも急いで追いかけよう。あれ、ラフィレトレゾー。うむ、署名が長すぎる上に文法的な誤りも、そしてなんじゃこの表紙は、派手すぎぬか。お客さんは娯楽小説をご覧になるのは初めてですか。今人気のある本はだいたいこういう感じなんですよ。おすすめ、お聞きになりますか。うむ、本の良し悪しは見た目で判断できぬからの。ここの本はめくってみても良いのか。大丈夫ですよ。まずこちらはどうでしょう。異教人喧嘩旅、金髪武士に吹く死の風。あ、私聞いたことある。この本の作者は動きの描写がすごくリアルらしいよ。ふむ、ほんの数ページめくってみただけじゃが、ひたすら戦っておるぞ。構文も主語と述語ばかりで、いささか単調じゃの。主語述語、前置きも何もなく主人公が行く先々で喧嘩を繰り返しておるが、こんな延々と争いを続けるだけの物語を好むやつが本当におるのか。おい、それでは天聖ヒルチャール、夕暮れの実を食べ続けたら最強になった剣についてはいかがでしょう。転生ものの作品か。それも最近すごく流行っているみたいだな。転生もの、なんじゃそれは。それになぜ夕暮れの実を食べたら強くなれるんじゃ。Ce sont des règles propres à ce genre de littéraire. À ce genre littéraire. Ah, 物語を進めるために構想された実在しない規則のことか。イカ効果を構築する点では確かに必要なものと言えよう。イカ効果ってなんだ。でもこの本では転生と強くなることの関連性を説明しておらぬぞ。こんな非論理的な規則じゃと物語の一貫性に影響が出てくるじゃろう。読者はそれを受け入れられるのか。Ça ne dérange pas les lecteurs pour regarder sans la cohérence, ils veulent juste passer un bon moment. でしたら、こちらの本は苦労してやっと仕入れたものですよ。これって鬼武道の最新刊。も、この署名の長さは普通じゃの。ふむ、コレイはこの本が好きなのか。好きは好きだけど、特別めちゃくちゃ好きってわけじゃないんだ。Elle a reconnu le dernier volume au premier coup d'œil. Mon œil, que tu ne sois pas fan. Senpai, masaka, kono shirizu de jugyo o suru tsumori ja nai yo ne. Dore dore. Omo, munshou wa kanari ryuchou ja ga, wakaranu tango ga jitsu ni ooi. Kagayaki no higan, bankyou kakei.こういうものはすべて設定上の専門用語なのか。あ、私も読んでいて変な名前だなって思ってたんだ。J'imagine que tous les chercheurs sont de en linguistique sont comme ça。字面だけでは意味が捉えられず、語法の観点から見ても巧妙とは言えぬ。それとも主人公は敵を攪乱するためにわざとこのような言葉にしたのか。Je pense que c'est juste parce que ça fait classe。つまりはただの文学的な表現に過ぎぬと。近年の物語は実に理解しにくいの。そうだよね。なんでこんな変な本があるんだろう。まあ。それでも読み返したくなってしまうんだけど。はい、昔スメールで流行っていた本は今よりずっと成功に物語が作られておったぞ。Ce livre qui était en vogue à l'époque? ああ、とある印籠派の学者が民族伝説を研究する過程で書いた本じゃ。込み入った物語に作り込まれた設定、
言葉選びもよく吟味されておってな。連載当時は教令院の者の多くが読んでおった。当時の賢者でさえこれは世に名を残す偉大な傑作と称賛した。これだけの年月が経ったんじゃからさすがに完結しとるんじゃろ。もしかしたら当時より流行っておったりしてな。スメールにそんな本があったんですか？どうして聞いたことがないんでしょう。名前を教えていただけますか？確かシャハリヤールの物語という名前じゃった。ここで売っておるのか？シャハリヤールの物語、初耳ですけど、いつ発行されたんでしょうか？やさと？およそ100年前じゃの。100年前？ふざけてらっしゃるんですか？どんな本が100年も人気であり続けるって言うんです？アンタルの物語は今も語り継がれておるのではないか？この間カフェで誰かから聞いたんじゃ。そんな古い物語でも語り継がれておる。シャハリヤールの物語ならきっともっと多くの人に好かれておるじゃろ。そう言われましてもこっちにそのような本は置いていないんですよ。なんじゃと？まさか教令院が近年書籍を厳しく管理してたせいか。スメール人の文化水準をここまで下げさせてシャハリヤールの物語も知らぬほどになったとは。シャハリヤールの物語、シャハリヤール。待ってください。確かトレジャーストリートの向こうの骨董商がそんな名前を言っていたような。ラティキター。100年前の本を探していらっしゃるようですし、そちらに行かれてみては。シャハリヤールの物語が骨董品じゃと？ち、教令院め、これほどの傑作を誇りに埋もれさせるとは。今すぐ見てくる。旅人コレイ、骨董商のところで落ち合おう。先輩。まずいまずい、どうしよう。この前どうしてファルザン先輩を怖がってるのかって聞いただろ。実は先輩の行為にどう向き合えばいいかってことなんかよりも、もっと怖いのは先輩が普段研究してるチンプンカンプンの古代文字なんだ。下手したら今後そういう古代文字で書かれた本を教材に使うかもしれない。On parle de lui qui ont à peine 100 ans。そうは言ったって、万が一100年前の学者がみんな古代文字で物語を書くのが好きだったらどうするんだ。また apprendra un nouveau langage。あったぞ、シャハリヤールの物語の第5巻。え、本当に見つかったんだ。こいつは驚いたな。この本が単体で売れる日が来るなんて。これで教材の件は解決できそうじゃな。うむ、授業の名前も思いついたぞ。古典書籍の鑑賞じゃ。この本、どれどれ。はあ、よかった、古代文字で書いたものじゃなくてギリギリ何文字か読めるけど。この本イラストとかが全然ないよ。言葉選びさえしっかりしていれば読者の想像を助けるような挿絵など必要ないじゃろ。 C'est pas faux, mais c'est toujours plaisant à l'œil d'avoir des illustrations. 安心せい。理解しにくい部分があればちゃんと解説してやるから。この本のことを必ず好きにさせてみせるぞ。そういえばもう100年も経っておるのか。アリーヤとアジズは最終的にうまくいったかの。砂漠の宝石を最後に手にしたのは誰なんじゃろう。天使よ、この本の続きは置いておらんのか。それはなかったと思う。そうか、やっと続きが読めると思ったんじゃが。まあよいか、続きの巻については後日自分で探すとしよう。じゃが教材として使うならば初めの巻から始めるのが適切じゃ。それで
前の4巻はなぜ一緒に置いておらんのじゃ。ああ、それもないんだ。実はここにあるのはこの一冊だけなんだ。この一冊だけじゃと？そこまで品薄になってしもうたか？À partir du moment où il t'a dit qu'il pensait jamais vendre ce livre-là, non, je ne pense pas. いやいや、品薄というより、そもそも全く市場がないんだ。市場がないだと？ありえぬ。昔は教練員を歩いておるだけで3組ほどの者たちがこの本について話しておったものじゃぞ。そうなのか？最初この本が届いた時、これといって特別な話は何も聞かなかったと思うが。お前、この本はどこから手に入れた？まだ売り手と連絡が取れるか？そいつは無理かもしれねえな。この本は骨董品の家具の山に挟まれて売り出されたものだ。買い取るときは中にこの本があることになんざ全然気づかなかったんだ。そうでもなければあの時マハマトラたちはとっくに俺のところへ来てたはずだ。まさかこの本って実は高く売れるのか？そんなはずないよな。J'ai bien peur que non。バカな、そんなはずが。いくら教練員が書籍を厳重に管理していたとはいえ、シャハリヤールの物語がここまで無名なものになるはずが。ああ、そういえばこないだここを通りかかった人がこの本を手に取ってパラパラ読んだかと思ったらため息をついて去っていったな。ため息？なぜそのような反応を？シャハリヤールの物語の水準であれば少し読んだだけですぐ引き込まれるもんじゃと思うが。すまぬ旅人コレイ、ちょっと待っていてくれ。この巻の内容を読んでみる。 OK、フェイエット。ハリーヤとアジズはまたすれ違っておったのか？砂漠の宝石の行方には全く触れておらぬ。それに何の紹介もなく唐突に新たな人物が登場しておるし、新しい単語が次々に出てきて、これは本当にわしの知っておるシャハリヤールの物語か？うら、その反応、前に通りかかった人と全く同じだよ。消えてすぐパソ？ほら、そこのカフェにいるマッタフだよ。よくアンタルの物語について語ってるやつ。どっちも古すぎる物語だから、もしかしたらあいつなら何か知ってるかもな。そのシャハなんちゃら物語って本のことを。それじゃあカフェに行って聞いてみるのはどうって。あれ、ファルザン先輩？ああ、行ってみるのが良さそうじゃ。Elle a le cœur brisé. Il y a un café aussi ici. Bah oui, on avait fait un truc ici, juste. Mais ah! Vache. On était venu voir quelqu'un avec. Alaïtam. Alaïtam. Oh, jolie la fontaine. Ah.また一日聞き手なしか。あの、マッタフさんか？ああ、僕がマッタフだけど、君たちは僕の物語を聞きに来てくれたのかい？ Nope。 その、今日は別のことを聞きに来たんだけど。はあ、やっぱりそうか。ごめんなさい。いや、大丈夫さ。そろそろ慣れてきたから。それより、売れない語り部に何を聞きたいんだい？シャハリヤールの物語は知ってるか？へえ、シャハリヤールの物語か。これはこれは、久しぶりに他の人の口から聞いたよ。師匠は、この本は昔すごく流行っていたんだとよく言ってた。でも
カフェで試しにいくらか話してみたら、その反響はアンタルの物語よりも良くなかったんだよね。お前の師匠？なあ、語り部の師匠さ。師匠曰く、このシャハリアールの物語は師匠の大師匠の師匠が書いたものだったらしい。それにその方は教令院の学者で、彼の書いた物語は賢者たちも絶賛するほどのものだったという。当時彼は連続で4巻分を書き上げて、それぞれが前巻よりもさらに好評を博した。スメールに彼の本を読んでいないものは存在しなかったほどだった。それでその後何があったんじゃ？なぜ今シャハリアールの物語を誰も知らぬのじゃ？さあね、流行ってものは誰も予測できないから。今日はみんなこんな話が好きだって言ってても、明日になれば今度は違う話が好きになってる。そのうち大師匠の大師匠は衝動的になっちゃってね、完結時期をあえて先延ばしにして物語を引き延ばそうとした。時代の流れに追いつくために新しい設定をいくつも追加していった。でもその結果、五巻以降はかえって評価が下がり始めてしまったんだ。そんなはずが。それじゃあシャハリアールの物語の結末は？結末？そんなものなかったよ。その後流行りに乗って数巻続けたけど、新刊が出た瞬間いつも風向きが変わってしまうんだ。それで憤りを抑えきれなくなった彼は書くのをやめてしまって、自分の研究に没頭したそうだ。ありえぬ。結末は存在しないじゃと？読者は何の意見も出なかったのか？その頃のシャハリアールの物語には読者なんてもうほとんどいなかったんじゃないかな。そもそも師匠から聞いた話ってどこまで話を盛られてるのかよくわからないんだよね。だってこの世にそれほど人気のある本なんか存在しないだろ。 Elle ne le croit pas, elle le sait, mais bon. 今彼の遺産として実在しているのはアンタルの物語の原型になった交渉くらいしかない。執筆をやめた後は歴史の研究に専念して多くの論文を残したんだ。僕の師匠がアンタルの物語について語るときは、そこに書かれていた内容を引用することもあるよ。師匠は僕よりずっと話術に長けていて、同じアンタルの話でも師匠が語れば多くの聴衆を魅了できるんだ。でもそんな師匠でも一貫性も結末もないシャハリアールの物語を語ることはしないだろうな。代わりに最後まで残ったのはアンタルの物語じゃったということか。まあ物語がいいものかどうかなんて賢者ですら語れない。結局何が人気になって古典になるか、答えを出してくれるのは時間だけだからね。時間だけが評価できるということか。ファルザン先輩、100年間、もしかしたらわしの認めておったものはそれほど正しいものじゃなかったということか。Si vous voulez mon avis, il ne faut pas se préoccuper de ça. Si ces livres ont été plus oubliés, ce n'est pas forcément à cause de tendance. Qu'ils soient des classiques ou de simples modes, ça n'a pas d'importance. Ce qui compte, c'est que vous les aimez. そうだよ。私も最初は師匠が有名な本をたくさん探してくれたんだけど、結局その本たちは全然読めないことに気づいて。どんなにいい本でも読めないことには読み書きの勉強にならないだろう。だから私にとっては自分に合った本が一番いいんだ。Ce problème n'a pas de rapport avec l'apprentissage de la lecture, quoique. Mais tu as quand même raison. そうじゃな。読者の思考も時代の流れも、もともと簡単に予測できるもんではない。100年前の人気と100年後の冷遇、歴史にとって100年なんてあっという間じゃ。
もしシャハリヤールの物語が潮流に揺らがされることなく完結まで己の作風を貫いていれば、この100年の間に再び人気が出る可能性だってあるやもしれんかった。いや、たとえ人気が出なかったとしても、少なくとも己に恥じることはなかったじゃろう。あれ、私たち何か重い話をしてたっけ。何を言ってるのかはよくわからないが、道理にはかなってる気がするね。僕もアンタルの物語を根気よく語り続けないといけないみたいだ。Concentrez-vous sur le présent。まったく、危うくたかだか一冊の本に影響されるところじゃったの。教材の話に戻ろう。どうやらシャハリヤールの物語は無理そうじゃな。Pourquoi ne pas se servir de la légende d'Antara alors? いやいや、それだって古すぎるじゃろうが。On est d'accord. Ça fait mal. これい、さっきの本売り場で好きな本を見かけたんじゃろ。Le Onisho ou Bushido, je sais plus quoi. はい。でもそこまでは。自分の好きな本を教材にせい。よくよく考えれば、読み書きを身につけることが目的なんじゃから、お前が興味を持てる本が当然一番ふさわしい。教練員の本はまあ説明できそうな授業名をつければなんとかなるじゃろ。Appréciation de la littérature populaire ou analyse de la littérature populaire, plutôt celle-là. ほう、お前は教練員を相手にするのが得意のようじゃの。採用じゃ。では後ほど本売り場に戻って、これに何じゃったか。オニブド。そうじゃ。はい。教材にするならば、まずは自分で読んでみないとな。え、あ、うん。そういえば前に見た輝きの彼岸と万教化系以外に、裏表紙にある読者メッセージにも見慣れぬ単語が並んでおるの。何何？自分の黒歴史を思い出してしまうけど、やっぱり物語に引き込まれる。それから作者は私が木の裏にしか言えない言葉を全部書いてくれと。Je ne sais pas pourquoi, mais je pense que ce sont des commentaires écrits par collègues. 黒歴史という言葉はなぜ耐えられない思い出や恥ずかしい思い出を指すんじゃろうな。この100年の間で生まれた新しい言葉なのか。もしこの100年間にわたる語句の変遷に関する研究というのも授業の目的に書けば、書類の申請が通りやすくなるかもな。ああ、その言葉なら聞いたことがあるよ。一部の人は思春期に不幸を背負って生まれたとか、世界と戦わないとみたいな考えを持つようになるらしい。でも大人になるにつれてそういう思い出が恥ずかしくなってくる。そうするとそのことを小説や木の裏に託す人がいたり。Et on sait que Cole il faisait ça au niveau des Au creux des arbres, parce qu'on a eu ça dans une précédente playlist. Évidemment. Bon, on peut mettre ces histoires de passé simple de côté, je pense. どんなに古い物語でも必ずそれが好きで聞いてくれる人がいるって言っただろう。さあ始めるぞ。Histoire du passé. Les contes du passé restent rayonnants, même aujourd'hui. Et voilà, nous avons donc fini le troisième chemin, la troisième fin pour les quêtes de Frozen. Je vais chercher la sortie. Voilà. Je cherche, merci, je vais chercher la sortie, je disais donc. On va donc se laisser ici, j'espère que cet épisode vous aura plu. N'hésitez pas à soutenir la chaîne, abonnement, commentaire, le petit like, mais également la cloche de notification. Il y a au moins une vidéo par jour sur la chaîne. Et en attendant, prenez soin de vous. Bye.